前向きのスライド、ザザザザってで、まあ、今回ノーズ前足を軸にやってんだけど、あの基本ザーッて立って止まるのとほぼ一緒な感覚で、ただノーズに乗るんで最初に少しポンって跳ねてあげてノーズに軸を作って、ただこの時につま先にかかっちゃうと逆エッジになるんで、しっかりかかとを踏みながら、かかとと前足でかかとを踏みながら、でもこうならないようにちょっとフラット気味に保ちながらやると、でその時に上半身は残しとく、進行方向を向くように感じでやるとできるかな。